注文受けてから作ってるんですよね。そうですね、やっぱりもう世界一つですから。最近プレゼントもらってる？そろそろ誕生日じゃない、マシ。そうか3月31日でございます。そっか、なるほど。今回のですね、お、何？コザの裏側ですね。ドキドキする。何も準備してなかった。気持ち的に本当にね、ちゃんと、うわ嬉しい、楽しみにしていてほしい。大丈夫大丈夫、落ち着いて、今回はね、コザの、ワクワクする、にゃん。やってきました。今回ここヒアゴンにありますハグハグマムさんにやってきました。はい、どんだけハグしてくれるっていうこと。もうその名の通り、もうハグハグマムですよね。おむつケーキって情報ちょこっと入ってますけれども、はい、何ここで作ってるんですか。そうですね、ちょっと後ろのスペースの方で、はいはいはい、ちょっと頑張って作ってるんですけど、見たらこれ土足厳禁になっていて。そうですね、そこがちょっと、ポイントっていうか、赤ちゃんを抱っこしてるママさんとかが多いので、はい、そう、店内の方も狭くなってるので、そのまま、ハイハイも行けるように。なるほどね、やってます。この店を作るきっかけってどんなだったんですか。もちろんお子さんいますよね。はい、はい、います、ね、お子さんを育てるこの喜びとかね、はい、っていうのももちろん知ってるからこそのこういうショップ。そうですね、もともと子供服が大好き でそれからちょっと好きなことをしたいと思って、いろいろこの自分の好きな仕事をやろうと思って、あとちょっとアメリカの感じも大好きで。ほうほうほう、あ、なるほどね。このダイパーケーキの方もアメリカから発祥されてて、で、海外の方から来てるんですけど、あ、これ今人気が出てます。ダイパーケーキって言うんですね。イエス、イエス。なるほどね。パッと見こうおむつが入ってるように見えないですね。そうですね、もうだから皆さん開けるのもったいないとか言っちゃうんですけど、もうぜひもうガバッと開けてほしいですね。ガバッと開けて、はい、ねえ、一番でっかいのあれすごいですね。はい、もうあれは特注になりますね、あれウェディングケーキが おむつで作られてるんですね。はい、面白いですね。あとこうやってね、いろいろこう洋服もいっぱいありますけれども、この辺のセレクトも全部、はい、そうですね、私が海外の方からちょっとセレクトして入れてるんですけど、もうやっぱり日本の服、洋服と違ってちょっと色合いがカラフルで、でサイズもちょっと細かくて豊富っていうので、すごい人気が今ありますね。なるほど、このアメリカのエッセンスが入っているっていうのもまた一つ、コザに来るとまたね、コザらしさっていうのにも反映してきますよね。はい、ちょっとさっきちらっとあそこ見たら、はい、なんか棚がいっぱいあってね、はい、あれ何ですか。手作りで作ってる作家さんを、レンタルボックスでお貸ししてるんです。結構な数なんですよ、まあ、テナントみたいな、ね、ちっちゃなね。そうですね、もう一つのお店っていう感じですね、皆さん。じゃあここはもう本当に赤ちゃんや子育てをしているお母さんたちの憩いの場所にもなってる。はい、ぜひそれを目指しております。素晴らしいですね。ハグしに来ない、こっちに、ね、あ、でもハグはしてくれないよね、はい、そういう店じゃないもんね。違います、ちょっと違います。すいません。こちらの裏側、おむつケーキ。おむつケーキはね、流行ってますもんね。流行ってます。しかも可愛い、ね、俺びっくりした、あんないろんなこうバイクを作ったりね、いろんなこうあるんですよ、うん、もうアートじゃんあれ。おお、ね、本当に送られたママさんたちが使えないっていうのは分かるでしょ、うん、いやでも助かるからね、どんどんね、おむつをおむつじゃない、ごめんなさい。新しいスペースを実は今作ってるみたいでね、そこでもまた何かこう作ったりもね、するとか。いいね、なんかいろいろこうまたこうお母さん同士のつながりもね、きっと増えるんじゃないですかね、あそこで、ね、そうだね、でも働いてる人たちがキラキラしてるところもいいよね、いいよね。ちょっとパワーもらいに、自分もお土産じゃない、贈り物を探しに行くけど、自分もなんかちょっともらえる気持ち、いいよね。ダイパー、私まだいらないな。一人いるのがいるかもしれない。さあ、気の利いたプレゼント、お土産という特集で今回かりゆし沖縄さんにやってきました。今日よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。土井さん元気？元気です。久しぶりに、ちょっとシュッてなってるね。はい、はい、ちょっとダイエットなんかしてた。あ、しました、はい、世界でここだけでしか作られていないこう商品を作ってらっしゃると、はい、教えてください。はい、こうやっぱりね、沖縄ならではの、やっぱり発信していく文化ですね、はい、
この泡盛がこの熟成していく文化ですね、うん、泡盛ね、お酒をね、うん、そうですね、これにやっぱり惚れ込んでしまいまして、うん、なんとかこう日本中の、ね、方々に知っていただきたいと、うんうん、なるほど、なぜしこしことやってます。こうやって亀がありますけど、いろいろこうね、デザインされていて、まさにプレゼントとして皆さんに活用していただくようなことになってますけれども、これ注文を受けてから作ってるんですよね。そうですね、やっぱりもう世界に一つですか、うん、こちらの感じのやっぱりあの、あ、結婚、そうですね、はいはい、うん、結婚記念で、一番は正直やっぱり赤ちゃん、うん、生まれて、あ、なるほどね、じゃあこの子が育って二十歳になったら開けようかとか、そういう感じですよね、うん、で青森は中でお酒が育っていきますから、うん、その人の家の会話とか、うん、音楽とか、うん、喧嘩とか、はい、楽しいことを聞いてから育っていくという、あ、ロマンチックですね。そうなんですよね。じゃあその、うん、いろんな方の記念日にこれをね、あのプレゼントとして皆さん買われると思うんですけれども、あとね、ちょっとね、ロックンロールを感じるデザインも見つけましたけど、はい、かっこいいですねこれ。そうですね、要はお店のオリジナルロゴとか、そういったのも、あのケントスさんでもね、この間ありましたけど、いろいろあります。もう沖縄市のね、うん、いわゆる飲食店が宮沢君ね、取材されてる、はい、あの辺のお方でも、はい、要はお客さんとかお友達が開店ね、うん、開店3周年ねって、うん、もうよくお世話になってます。いいですね、ほら喜ばれた皆さん、お客様の数々の笑顔が。そうなんですよ、ね、もう新酒を入れますから、うん、なるほど、どうかちょっとしばらく飲まないでくださいねってご提供してるの、誰も飲んでくれないあの泡盛をというか、うんちょっと、はい、嬉しいんですけどねとにかくプレゼント何しようねっていう時には、うん、ちょっととりあえず遊びに来ていただけたら、なるほど、うん、もうそれが一つの願いです。でお店で見て触っていただいて、うん、あ、こんなんなのね、なるほどなるほどっていうところから、うん、土井さん、ちなみにコザの裏側のやつって言えば作っていただけるんですか。はい、そうですね、はい、そのなんか記念を、うん、どんな記念にしましょう。10周年コザの裏側。もらった人も言ってたけどさ、うん、そのボトルを、まあ、例えば子供が、ね、成人した時とか、うん、20年間の間ずっとこのお家にあるわけでしょ、うん、いい時も悪い時も、うん、いろいろそのボトルは見てきてるわけよ、うん、でそれでいろいろ この家庭にの中で熟成された、そこがだから青森の面白いところ、ね、良さだよね。そう、でそれにやっぱ携われてるっていう、なんか、うん、土井さん自身もなんか自負があるんだろうね。そうそう、だからにしみ出てるなと思ってね、うんうんうん、きっと飲んでるんだろうねまあ飲んでるでしょうねコザの裏側にゃん、さあやってきました、ここは何屋さんですか。風船屋ですね。風船屋もうバロンに取り憑かれちゃってるんですか、今田さんは。そうですね、かれこれ14年ぐらい取り憑かれてます。あら、バロンにもいろんな種類があるんですね。どんなにガスを入れても浮きませんとかね。あ、はい、何ですか。例えば、うん、はい、こういった感じのサイズのものっていうのはガスを入れても浮かないですね、うん、あ、そうなんですね。で、浮くサイズで一番小さいのがこれぐらい。あ、これ以上じゃないとガスを入れても浮かないですね。なんか子供が喜ぶよね、やっぱりね、こういうプレゼントはね。そうです ね、 ね、これじゃあ何個ぐらいこれつけたら浮きますか。宮島さんがですね、1000個ぐらいですはい、ってなわけで体験ですね、はい、こういう感じの作りましょうということですね、はいはい、ではですね、ブロワーといってこう膨らむ機械かポンプかなりますが、どちらにされますか。そうですね、じゃあいっちゃいますか。いやいや早い方でね、巻きでいきましょうね。で、お手が、でもう、ちょっともういいかもしれない。はいはいはい。あ、もういいね。で、これを結びます。お、怖い怖い。はい、こちらの穴から、はい、この口を通していただいて。で、この穴でいいですか。はい、はい、はい。ちょっと待って。はい、できました。いいですか、はい、次は、はい、次はここの6個の風船を使うんですけど、はい、お好きな色を選んでいただいて。あ、なるほどなるほど。じゃあ1色だけでもいいですし、いろんなのカラフルにいきましょうね。はい、青とあと1つ紫にしましょうかね。紫にしましょうか。はい、はい、で、これを小さいバルーンですので、あんまり膨らますと割れちゃうんですね、うん、多分これぐらいの大きさまで、はい、はい、こ
これまた結んでいいんですか。はい、今じゃこうやって持って、はい、もう一つやっていいんですね。はい、なんだろう、心臓に悪いなこれ。はい、で同じぐらいの大きさにしてこれを一緒に結びますね。早い。はい、いい感じですね。あ、上手になってますね。上手になってますね。はい。大丈夫、みんな元気。はい。で、これを今度、こういうふうに絡めていきますね。はい、こちらの方一つお願いいたします。中心を。はい、で、これをグイッと絡めていきますね。はい、できました。この根元にグイッと差し込みます。根元に？こっちですね。こうですね。はい、完成です。はい、完成できました。やりました。今さん、ありがとうございます。はい。コウさんの裏側。ハッピーバースデー、ビクトリー。嘘でしょ。はい、プレゼントフォーユー。いや、嬉しいよ、可愛いしね。これすごいよ、2週間ぐらい前に撮って、まだほら現役ですから。じゃあ誕生日も見るし、それこそ結婚式とかでもよく見ないね。ああいう、もう今もうバルーンは贈り物に今なくてはならない存在なんだな。チームなんか、うんうん、今田さんの笑顔に、いや、いいね。とっても、あの谷間に入れたかったのに。そっつってね。メールが来ております。お、嬉しい、ありがとうございます。紹介しましょうね。はい、ほいよっ、宮島さん、ミキトリ、こんにちは。はい、どうも。札幌のチャリダーです。おー、ありがとうございます。今年もやっと沖縄マラソンの季節になり、おお、なるほどなるほど。ああ、沖縄マラソン ね、コザに訪れる日が近づき、ワクワクしていますと。今年は職場の同僚と走ります。お、沖縄市へは前々日に入り、に入り、同僚とコースの下見をしながらコザの案内もする予定です。おー、いいね、いいね。夜はコザ爆酒、あー、はいはい、おでんこ町、うん、クース楽園、うん、そしてプレイヤーズカフェで、おお、コザでの夜も一緒に楽しむ予定です。いいじゃん、いいじゃん。ところで、ミキトニーは今年もイケトーで応援してくれていますか。実はですね、はい、なんと今年仕事が入りまして仕事行けなかったんですよ。あら、ごめんなさい。でも、うちの母が何がしかのフルーツを切って置いてあったと思いますんで、うん、はあ、そう、はい、三重子はいた。今年もミキトニーの応援を楽しみにしています。これからもお二人の活躍を期待していますというメッセージ。これさ、収録は沖縄マラソンの前じゃん、うん、だから なのでこれ持っていけばいいじゃん。これなんの、全然私じゃないじゃん。ね、あのさ、パレードの時とかに持ってた私のパネルがあったでしょ。赤してあれ、年末のゴミの、あの、捨ててんの、ショック。嘘、どっかにあるよ。あれ使いたいな。あるよね、多分ね。あるよね、うん、ある。でも、あれをお母さんが持つってどういうシチュエーションよね。でも、持ちそうですよ、あなたのお母さん。やりそうだよね。やりそうですよ。まあ、もしタイミングがあった方は写真撮ってると思いますんで、うんうんうん、また小沢宛てにね、送っていただければと思います。でも嬉しいね、札幌から沖縄まで。沖縄マラソンよ、ね、やっぱちょっと沖縄のマラソン大会ってさ、県外のマラソン大会と違う感じなんだって。どう違うんでしょうね。沿道の方との距離感とか、うん、だからやっぱ置いてる差し入れとか、あのあれがじゃん、うん、あれもなんか特徴的なんだって、まあ、サーターアンダギーとかあるからね。サーターアンダギー、いやいや、チーチカカするわみたいな。俺さ、チーチカカすると思ったわけ、うん、美味しかったわけ。だから初めはーって思ったんだけど、なんかちゃんと吸収されるのが分かるし、マジとっても美味しく食べれた。うーん、ちょっとね、笑うけど初めは。
美味しいんですよ。あの沖縄そば出してるとこあるって聞いたけど。出してる出してる出してる。ちっちゃいな。出してる。俺並んだのにさ、なくなってからさ。マジで？とかね、あ、意外とニーズあるんだ。ニーズあるんですよ。面白い。この辺がやっぱちょっと違うんだね。なんかそういうのが面白くて、うん、あのわざわざ沖縄に来て走りに来るんだよっていうのは聞いたことがある。なるほど。でほらまた全然実に入って、うんうん、沖縄コザを堪能してからマラソンに挑んでくれるから。うん、なんかこれも嬉しいね。すごいね、体力があって夜も遊ぶんでしょ、マラソンの後に。そうだと思いますすごいね、うん、それ目的で来てると思いますから。会えるといいですね。そうですね、うん、あ、まあ、残念ながら私は多分いないと思いますけれども、申し訳ない。大丈夫、お母さんが言ってるから